じゃあね、自由交配やってみましょうか。例えば、ラージ A ラージ A 対、ラージ A スモール A 対、スモール A スモール A が、2対3対1なんていう、比率で存在している集団。ね、ラージ A とスモール A の対立遺伝子を考えたときに、遺伝子型ラージ A ラージ A 対、ラージ A スモール A 対、スモール A スモール A が、2対3対1で存在している集団がいるとするね。こいつが、自由交配した結果、こいつらが自由に交配した結果、ね、どんな子供がどんな比率で存在するようになるのかなって、それを考えてみましょうか。パッとできるもんではなくて、まずイラストを描きます。ラージ A ラージ A が野原に2匹ね。2匹の、3、4、5、6匹中2匹ね。で、ラージ A スモール A が3匹ね。で、スモール A スモール A が1匹。で、どうやって解くかっていうと、もちろん自由交配だから、こいつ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 ね、こいつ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 ね、全通り数を試して、で、全通り数の交配で子供残して、全部集計すれば出るんだけど、それ異常に大変じゃん。どうするかっていうと、こいつらから、こいつらから、それぞれのやつらから、原数分裂で花粉作ってもらって、花粉全部集めて、で、それを上からバーってばらまけば、それもランダムな交配だよね。それを、紙の上でやるんですよ。こいつから配偶者を徴収する。こいつからも配偶者を徴収する。ラージ A が入った、遺伝子ラージ A が入った配偶子のみが作られますね。ラージ A ラージ A だからね、遺伝子型が。原数分裂でこいつもラージ A とスモール A を1対1で作る。こいつも原数分裂でラージ A が入った配偶子とスモール A が入った配偶子を1対1で作る。こいつもね。で、これちゃんと数を揃えなきゃダメね。これ、すべてラージ A が入った配偶子だから、これでいいじゃないですかって。ね、オッケー、これでいいじゃないですかって。だって全てラージ A が入った配偶子なんだから、これでいいじゃないですかと思うかもしれないけど、この意味は、緑のやつが2つ配偶子を作るところ、赤いやつは1個しか配偶子を作りませんっていう意味になっちゃうから、これはダメ。ちゃんと、全員作る配偶子の数を揃えなきゃダメ。2個なら2個で。オッケー？配偶者の数を作る能力は全員で同じじゃなきゃダメ。こんな風にね。で、あとはこれを集計して、花粉を集めて、ラージ A が入った花粉が、ラージ A が入った配偶子が、1、2、3、4、5、6、7、7個。スモール A が入った配偶子が、1、2、3、4、5、5個。で、メス側も同様なことが起きるんだから、掛け合わせてあげて、7個のラージ A が入った配偶子、5個のスモール A が入った配偶子、メス側も同様。子供を作ってあげると、7、7、4、19で、ラージ A、ラージ A の遺伝子型の子供。7、5、35でラージ A、スモール A、7、5、35でラージ A、スモール A、ね、足して70匹のラージ A、スモール A の遺伝子型を持った子供。5、5、25のスモール A、スモール A の遺伝子型を持った子供。で、集計すると、ラージ A、ラージ A の子供が、ラージ A、ラージ A の遺伝子型の子供が49。ラージ A、スモール A の遺伝子型の子供が35+35で70。スモール A、スモール A の遺伝子型の子供が25と。こんな風に自由交配の結果、子供が生じました。って答えるわけです。さて、これからハーディ・ワインベルグの法則に入る前に、ちょっと不思議な光景を見てもらいましょう。初めの集団で自由交配の結果生じた集団、これでね、終わる問題もありますよ。これで終わる問題もあります。さて、ちょっ
と、初めの集団と後の集団で、ラージ A の遺伝子頻度を出してみましょうか。ラージ A の遺伝子頻度。丸頻って書くけど、遺伝子頻度。はじめは、全遺伝子中のラージ A の個数だったよね。数えてみようか。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,12個中、ラージ A は1,2,3,4,5,6,7,7個。あとの集団は、上。ね。大変。大変だけど頑張って数えよう。ね。全部の遺伝子の数は、まず 49×2 個。ラージ A を2つで2個ね。49×2。と、2×18、2×4×8。で、70×2 個。140個。で、25×2 個。50個。足すと、288個。かな ?288 個中、ラージ A の個数も数えてみると、ね、49×2 個。70×1 個168個手品を見せましょう。分母と分子を4で割って4×4=16、4×2=8、4×7=28、4×2=86で割れるから6で割って6、7、4、12、6×1=6、6×2=12、ね、12分の7。ラージ A の遺伝子頻度をそれぞれ計算したらどっちも12分の7だって。